はい、ベトナム生まれカンボジア育ち両親タイ人、これ全部ヤスコピですということでね、はい、第2回、ヤスコピラジオが始まりましたということでね、今日ちょっと雨の音がちょっと入っちゃってるかもしれないですけど、ちょっと申し訳ないんですけど、僕ね昨日オクラ牛丼最近ハマってて、さっきサウナ行った後に牛丼屋に行くっていうのがルーティン でオクラ牛丼にハマってて、でオクラ牛丼めっちゃ美味しすぎて、でもなんか最近なんかオクラの量が足りないなと思ってまして、オクラ牛丼やのにオクラの量足りひんなみたいな、で最近追加でオクラを頼むっていうのに最近ハマってます。オクラ牛丼にもう一個追加でオクラ頼んで、それをまた入れるみたいな、オクラマシマシですみたいな、なんかね僕最近ハマってることですね。急にハマってる話から始めたんですけど、はい、マジでもうマジで美味しいんで、これマジで週3、週4ぐらいでマジでオクラ牛丼食ってます。皆さんもぜひね、オクラ牛丼、オクラ増しで頼んでみてください。オクラも最近、夏が旬ですよね、確か。なんで、ぜひ、皆さん、すき家ですね。すき家の牛丼なんですけど、食べてみてください。はい。でね、さっき、急に話し出すんですけど、急になんですけど、オロナミン C を僕さっき飲んでたんですよ。気合い入れようと思って。ファイト一発みたいな、いやそれリポビタンデーやねんけど、まあオロナミン C を飲もうと思って飲んで、でその何やろな、塀みたいなとこ、なんていうんやろ、まあ置く場所があって、そこに置いてたんですよ僕オロナミン C を。そしたらね、落ちてめっちゃ綺麗に割れました。もうすいませんみたいな、もうパリーンってなって、で横になんかなんか外だったんですけど、僕そのオロナミン C 飲んだんが女性の方いたんですけど、めっちゃびっくりしてて、いやそりゃそうやろなって、めっちゃ綺麗に割れたんですよ。そんな綺麗に割れることあるんやみたいな、まあ瓶やけどな、そんな綺麗に割れるんやと思ってちょっとびっくりしましたっていう感じですね。はい、まあこの昨日のエピソードというかはこんな感じですかね、僕のやつ。まあ適当に聞いていってください。はい、ということでね、ちょっと雨すごすぎて、ちょっと音大丈夫かな。まあ大丈夫ですよ。まあ、こんな感じでちょっとやっていきたいと思います。で、今日はね、5個ぐらい、ちょっとコメントをいただいたんで、YouTube のコメントと、昨日インスタで、質問募集したんですけど、両方からちょっと取ったやつっていうのを、ちょっと答えていきたいなと思ってて、で、まず1個目、いきますね。なんかちょっとラジオっぽくなってきましたよね。こんな感じで喋ってたら。はい。まず1個目が、あれですね。ユーリンさんからいただいた、どうやってイエローたちを思いつきましたかみたいなあったんですけど、僕の動画でね、自販機シリーズとかのなんか裏側シリーズで、中にイエロー、レッド、ブルー、ブラックっていうキャラクターがいるんですけど、それをどうやって思いついたかってことですよね。これはなんか、なんやろな、自販機シリーズやってた時に僕が裏側に人がおったら面白そうやなみたいなんで、まず 裏側になんか人がおったら面白いなっていうのをしようと思って、でその中でなんか一人やったら面白くないなと思って、何人かおったらちょっと面白いんじゃないかっていうふうに考えて、なんか最初3人だったんですよ。ブラックいなかったんですよ実は。知ってました皆さん、最初の動画見てもらったら分かるんですけど、ブラックいなかった。んでその後になんかちょっと全員に個性つけていこうと思って、まあ僕の心の中身みたいなをちょっと表現しようかなと思って、なんかまあ喜怒哀楽ですよね、人間誰しもある喜怒哀楽みたいなをなんかその動画で表現できたらなと思って、ちょっとイエローたちが生まれましたね。はい、っていう経緯です。実はまあイエローとかね、みんなキャラついてて結構人気出てきたんかなとか思いつつ、はい、そんな感じですわ。はい、はい、でまあ次いきますね。もうちょっとちゃんと答えれてるか分からんけど、まあちょっと2回目なんで許してくださいね皆さん、あんまり怒らないでください。はい、いきます。次泉さんからですね。これインスタの方のやつからいただいてたんですけど、まあコーピくんが最近嬉しかったことは何ですか。最近嬉しかったことか、
最近僕よく地元の方のサウナに行くんですけど、そこでなんかおっちゃんがいるんですよね。いつもやってる店員さんというか、ほんまに銭湯なんで、ちっちゃい銭湯なんで、そこのおっちゃんがいるんですけど、僕が一回なんか帰り道に傘持ってなくて、雨めちゃくちゃ降ってたんですよね、外が。で、豪雨やって、もうちょっと家帰るより絶対銭湯行った方がいいやんと思って、雨もうずぶ濡れのまま行ったんですよ。それ着いた時にもうびしょびしょやって、その時にまあ帰りに傘貸してあげるよみたいな声かけてもらって、まあその人もそんな喋る方じゃないんですけど、そっからまあ傘貸してくれるってなってから、そっから結構仲良くなって、なんか俺のことを覚えてくれたみたいで、結構仲良くさせてもらってるっていうのが、まあ僕の嬉しい話ですかね。これ結構あったかい話ですね。その銭湯のおっちゃんとの安コーピーとの物語的なね。はい、結構だから僕結構、まあ、昨日も行ってきたんですけど、やっぱ人間ってなんかこういうつながりって素敵やなって思いますね。はい、何笑ってんねんとか言ってね、はい、やっていきますね。はい、じゃあ次の質問いきますね。これもインスタなんですけど、小春さんからですね、好きなチョークの色もしくは好きな自販機のメーカーを教えてください。知らん、そんなもん知らん。好きなチョークの色もしくは好きな自販機のメーカー知らん。好きなチョークの色とか考えたことありますか皆さん。僕一個もないですよ。もう白しかほぼなくない。黄色とかもあるけど、赤とかも青とかもあんのか今やったらな。そんな白で、そんなもん白や。好きなチョークの色は白や。なやこの質問。まあ冗談ですけどね、まあジョークでちょっとかましていくんですけどね、チョークだけに。はい、ということでね、僕はチョークの色は白が好きですね。自販機のメーカーとか、まあ、見ながら買ったことありますか皆さん。なんか俺自販機シリーズやってるけど、この自販機のフォルムがええねんなとか思いながらちょっと買ったことないで。なんかボスとかはなんかわかるけど、あーでもあれかな、好きなやつ、好きなメーカーなんやろあれ。なんか100円のさ、いや100円のやつじゃないな、おいでやすみたいなやつ知ってます？なんか結構なんか訳あり商品とか、なんか賞味期限ギリギリとかのが30円とか50円とかで売ってるやつって知ってます？まあたまにあるんですけど、大阪やったら。僕が一回 YouTube の動画にしたことあるんですけど、激安自販機みたいなんで、一回ほんまに横動画で普通に撮ったことあるんですけど、それはなんかあもう全然見たことないやみたいな商品とか、いやこれ賞味期限切れてるやないかいみたいなやつがたまにあるんですね。もう明日賞味期限とか、そういうのが結構あるんですけど、そういうのはまあ好きですね。自販機のメーカーというよりそのいろいろあるから面白いっていう、毎回違うんですよラインナップが。それは結構僕好きですかね。意外とあれやな、意外と真面目に答えたな、この自販機のメーカー意外と答えれるもんなんですねこれね。はい、っていうことですね。はい、な感じでね、はい、次の質問いきます。はい、ありがとうございました。次の人は、お餅もだよみたいな、なんかアカウントの人なんですけど、これもインスタグラムからもらったやつなんですけど、一回の撮影で何回撮り直していますかっていう質問なんですけど、結構ね、僕結構滑舌悪くて、まあこれ聞いてたら分かると思うんですけど、まあ噛むんすよ、めちゃめちゃ噛んじゃうんすよ。だからもう撮り直しとかすごくって、ほんまにかからん、その撮り直ししない時もあるんですけど、普通に調子いい時とかはしないんですけど、もう撮り直す時も沼ハマって、昨日とかの撮影やったらもう1カットあるじゃないですか、一セリフというか。それでももうほんまにリアル5、6、7ぐらいミスって、一緒のところで何やったっけな、なんかが言われへんかてな、サングリアちゃうわ、なんかの言葉が言えんくて、めちゃめちゃ撮り直したりはしてますね。噛みすぎてね、はい。いやまあ他にもね、やっぱね、意外となんですけど、みんな知らないと思うんですけど、
その撮影してる時に表情がとか、あのもうちょいこっちの方がいいかなみたいなんで撮り直したりすることがありますね。結構これ裏側の話ですよね。ハッピー面とかでもよくあるんですけど、もうちょいこっちの方がいいんじゃないかみたいな、こっちの方がおもろいんちゃうかとか、そんなん言いながら、まあ、楽しく撮り直したりしてます。はい、結構ね、はい、撮り直しは多いです。意外とね、一発で撮れたことあんまないかなっていう感じですよ。はい、実はねっていう。いや、こういうの話すの面白いですね。意外とあんまりこれ、あの視聴者の方に喋ることないんで、結構同時なんでちょっと撮り直ししてますね。はい、ということで、はい、次これラストかな。まあ、僕がまとめたやつではこれラストなんですけど、はい、いきます。 RRボーくん1009さん、これインスタの方から来たやつなんですけど、すまなびいるけど、あ、好きな人いるけど緊張して告白できないっていう質問をいただいたんですね。これ悩み相談の方ですね。これ質問と悩み相談、僕あの募集してるんでありがたいなと思って、これは悩みの方ですね。いや、告白ができない、いや緊張しますよねこれ。皆さん告白したことあります？おー、ちらほら意見が割れてますね。はい、まあ全然聞こえないんですけどね、一方的に喋ってるので、はい、はい、まあ、好きな人ね、僕も結構、僕も告白したこと実はあるんですけど、緊張してもう言葉もう出てこないみたいなのありますよね。もう首の下ぐらいまで出てきてんねんけどみたいな、緊張して出てこへんわみたいな、ありますよね。はい、あれもうこれで終わり、え、やらかしたこれ緊張してここができないです。まあでもね、やっぱりそういう時ってやっぱ本気で、やっぱその人のことを思ってうってやったら、多分ほんまに本気で伝えようと思えれば、まあ、僕は結構これまた告白ちゃうかもしれないんですけど、結構意識して生きてるのがあって、もうちょっと後悔するかどうかっていうので結構選択肢を決めてて、これで告白できないって書いてますけど、これでしやんかったら多分後々後悔しちゃうと思うんですよ。いや、わかんないですけどねいや、わかんないんですけど、全然やっぱした後悔の方がやっぱいいかなっていう、よく言われるじゃないですか、しない後悔よりした後悔みたいな。これ結構ほんまにいいなと思ってて、僕して後悔したことあんまなくなったんですよね。この後悔しないように生きようって思ってから。だからまあやってみて、無理やったら無理でみたいな、まあ何事も挑戦することが大事ですよね。はい、まあこのラジオもそうなんですけど、全然みんな見てくれへんかなとか思いつつやってみて、まあ、昨日結構まあ再生数はちょっと少なかったですけど、はい、コメントとかいただいたんでちょっとやっていこうかなと思ってるんで、はい、やってみることはね本当に大事かなと僕は思ってます。はい、ということで一応ここコメント終わったんですけど、はい、何喋ろうかなこっからこっから何喋ろうかな。せやな、みんなまたコメント欄いっぱい書いといてほしい、ほんま。ちょっといろんなものを参考にして、これね、僕言いたいんですよ、視聴者の方に、今聞いてる方に。ね、昨日僕がラジオ始めてあげて、コメントしてくださいって言ったのに、質問とかコメントしてくださいって言ったのに、少ないじゃん少ないじゃんと思って、みんなもっとしてよと思って、コメント、いやまあね、まあ、インスタグラムの方で募集したやつも結構、今日5個中4個インスタグラムの方で取り上げたやつなんですけど、まあ YouTube でもねコメントしてくれたらねありがたいかなって思ってるんで、皆さんぜひねいろいろコメントしてみてください。はい、まあ、こんな感じでね、ちょっとね頑張って毎日1週間やってみようかなって思ってるんで、まあ、こんな感じのペースでいきますね、ほんまに。なんか喋り下手やとか言わないでくださいね。僕はこういう風に喋っていくんで、まあ結構ね、多分知れない部分とかね知れていくかな、
だって僕は今日撮影何回撮り直していますかみたいな、こんなんもう言ったことないですからね。言いましたっけ僕。言ってないですよ絶対。そう、いやこれで言ったらね、ちょっとまた戻っちゃうんですけど、最初のイエローたちってどうやって思いつきましたかみたいなあったじゃないですか。僕マジで今だから言えるんですけど、この自販機シリーズあるじゃないですか。自販機シリーズあれ出る前が一番ちょっと精神的に来てて実はね、来てて、これマジでこの自販機シリーズバズらんかったらやめようかなみたいな考えてたんですよ。ほんまにガチでもやめたんねとかみたいな、ちょっと思想尖り時期みたいなあるじゃないですか。やっぱ皆さんにもこれや無理やったらやめたらみたいな、その時期になってて、でそれでまあ自販機出して、まあ結構ね、いいねとかもらって、再生数ももらって、あそれで俺まだやっていこうって思った作品なんで、結構自販機シリーズって僕の中で本当に思い出の動画というか感じですね。ほんまにマジでもうどうしていいかわからんかったんですよ、その時は。もう動画伸びやんくてみたいな、多分結構見てくれてる方だったらわかると思うんですけど、もう夏頃とかもうパッションとかなんかブルー社長みたいな、なんかいろんな変なキャラクターやってて、じゃあ全然面白くなかったんですけど、そんなもやってた時期があったんで、それでやっと自販機シリーズになって、まあ今はこうやってちょっとね、プチラジオ的なやつやらせてもらってるっていうね。本当にもう思い出がぎっしり詰まってますね。だからイエローとかレッドブルーブラックもね、僕の心情を表しているのかみたいなね、はい、そんなのはさておきということでね、まあこんな感じでね、はい、喋ってきたんですけど、まあ、今日ちょっと長めに喋ってるんですけど、ちょっとねこれやっぱね、皆さんどの時に聞いてるのかなっていうのを知りたいですね。この僕がこのラジオをやったと、公開したとしたら、いつ見るんですか皆さん、いつ聞くんですかこれ、まあ、寝る前とか勉強中とか結構コメント来てたんですけど、もう常聞いてくださいこれ暇の時、まあ、なんかしながら聞いてほしいな、なんかこんな感じで喋ってるやつみたいな、ぜひね、まあこれもファンの方にね楽しんでいただけたら嬉しいかなと思ってやるんで、はい、だからまあ裏側とかね、僕の裏側ですね、ヤスコッピの裏側やってとかもコメント来てたんですよ、実はインスタの方で、ヤスコッピの裏側みたいな、まあそれがまあこれみたいな感じですね、今裏側なうみたいな感じなんで、はい、そういうのをね出していこうと思ってるんで、皆さんまたコメントの方をお願いしたいと思います。でまあ最後にこれもちょラストみんなに伝えたいことがあります。ほんまにこれ一番大事なんで、ちょほんまに聞いてくださいね、これ一番大事なんで、一番ね、言いますオクラ牛丼食べてしまらんか、これしまらんかこれこういう感じでしまらんねんな、オッケーオッケー、オクラ牛丼、オクラマシマシな、あれが一番美味しいから皆さんね、僕も食べてると思ってぜひ食べてみてください。はい、ということで今日のヤスコピライブはこれで、ヤスコピライブじゃ、ヤスコピラジオ、名前ヤスコピラジオでいいか、たらたら喋んなみたいな、聞こえてきたな、うるさいなうるさいな、はい、ヤスコピラジオね、今日こんな感じでちょっと今日の題名はオクラ牛丼ということでね、はいはい、です。コメントも答えていくんで、ぜひコメントしていただけたら嬉しいです。チャンネル登録もねしていただけたら嬉しいです。高評価もコメントも全部ということで、皆さん今日もありがとうございました。ということで、お、これ20分ちょうどいける20分ちょうどいける、20分まで待とうかな、はい、
嘘です。はい。チョークだけにチョーク。See you. ほらねー。